おはようございます。ジャッカルです。少しお腹を空かしているジャッカルド・スワソンです。今日はジャッカルのギター講座3回目をやっていきたいと思います。練習前の注意なんですけれども、爪ですね。爪は、こうフレットを押さえる側は、必ず切っておきましょう。で、指先を立てて、押さえれるように、切っておきましょう。指は寝かしたり立てたり、いろんな押さえ方しますけれども、それでなんですけれども、ギターの練習量をね、増やすにはどうしたらいいかというのを考えておりまして、どこでも、練習できたらいいなと。例えば、ギターを、いつも持ち歩いてたとしても、通勤中のバスとか電車とかでね、こうやって弾いてたら横の糸に当たったりして迷惑かかりますし、なので、周りのお客さんに迷惑のかからないように、あるものを、開発いたしました。ジャッカルのギター講座その3、どこでもプレートです。これなんですけれども、これは、どのように使うかというと、これ両面テープなんですけど、他にも引っ付けれるものやったらいいと思うんですけど、こうやって、このように、左で押さえる人は右腕を、ギターのネックにしてしまおうということで、これで、例えば F コードだったらこのように押さえたりで、 B コードだったらこのように押さえたりとかで、こう横の人に当たりそうもないですよね。もうどこでも来いと。練習もう立ってもできるし、ちょっとカッコがあれなんで立ちませんけれど、で、もちろん座ってもできると。で、シールとかをね、スケールっていうのは音階でドレミファソラシなんですけども、その、スケールドレミファソラシドのところだけをシールを貼ってスケール練習というのも、できます、ね。で、これで練習量が増えるということなんですけれども、これどうやって作ったかという、それをちょっと説明します。で、用意するものはクリアファイル、こういうものですね。で、油性ペンで書いてます。水性ペンやったら落ちるんでね。で、テープっていうのは、これを両面というか、ここにつけるためにつけてるんですけども、ギターに、実際ギターの、テープでこう貼りますね。貼って、で、ちょうどいいように、カットしていきます。大体でいいと思うんですよ。ネックの太さですか、足板の太さ、プレートの太さですね、に大体切って、で、そこから、定規と油性ペンで、ちょっと慎重に、どっちから引いた方がいいかな。あ、フレット側から線を引いた方がやりやすいかなと思います。で、長めの物差し、30センチやったらちょっと足らないと思うので、50センチぐらいの定規があったら、それで、気をつけて、1本ずつ、6本の弦を書きます。で、言うてた、魔の F コードや、地獄の B コードのね、練習も、実際の弦がないので、ちょっと感じは違うけれども、大体この辺りだなという位置は、
手に覚えさす、指先に覚えさすことができると思うので、これで、格段に練習量が増えるはずです。ちょっとこれね、出てますけどね、こう、僕ちょっと腕短めなんで。腕が長い人はこれいいかもしれません。で、この、これ何 ?A4 サイズのクリアファイルですかね。だったら、ここ、11フレットまでいけるんです。うん。で、ここの、開放というか、これね、開放がこうミーなんですね。あ、これちょっと見ないでくださいね。一番、6弦の上の開放がミーです。で、1フレット押さえたら、ファーです。で、3フレット、これ黒い鍵盤、飛ばすからね、の分計算に入れとかなあかんから、ソー、で、ラ、シ、ド、で、こう腕の長い人だったら、ここで、レ、で、ミ、そこの、ちょうどね、これ、10、開放も含めて、11フレットまでで、12音階出すことができます。うん。ので、腕が長い人はいいなと思っております。で、まあ、ここいら辺だけの、フレット数で十分、練習になると思うので、この辺までしか、長さ足りへんわ、とかいう人でも大丈夫だと思います。まあ、こういうやり方もありますね。手の甲の方まで延長すると。うん、こうなると、ちょっとここ、手首、曲げたら剥がれてしまうんで、気をつけないといけませんけれど。こういうので、手の甲も使うと、ここまでいけるという優れものです。で、そうなんですけれども、こう注意することがあります。運転中、自転車、バイク、車、などの運転中は控えておきましょうと。危ないんでね。どこでもプレートは、どこでもではなかったということで、本日のギター講座終わらせていただきます。それではチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。さよなら。